サトシとスバルのファンファンサーズデイバズワーブ、hey, Yo, what's up, ladies and gentlemen、 こんばんは、レノサトシです。皆さんこんばんは、木村スバルです。始まりました、ファンファンサーズデイバズアップのお時間ですよ。木曜日を担当しますのは僕たちバズアップ。今夜も張り切って生の放送でお送りしていきますよ。生っていいよねー。イエーイ、気持ちいいね。あ、気持ちいいね、これね。気持ちいいわ、気持ちいいわ。やっぱ生の放送気持ちいいわ気持ちいいわ。もうサクッとね。はい、そう、始めましょう。はい、ファンファンは毎週月曜日から金曜日の23時から放送しております。ちょっと待って、ちょっと待って、何なの、から今日何、からがあれなの。もう一回、もう一回、もう一回。ファンファンは毎週月曜日から金曜日の23時より放送しております。30分の帯番組です。月曜日担当がウェイウェイさんとアイウェイさん、火曜日はアカネさん、水曜日は桐村真理さんと井上由香さん、木曜日が僕たちバズアップ、そして金曜日が池田彩さんと尾崎恵里さんとでお送りする番組となっております。そしてこの番組は東京モノレール羽田空港国際線ビル駅の構内にあるエドプレスジャパンの認知度を向上させるための番組となっております。エドプレスジャパンとは羽田から世界へ日本の魅力を配信している外国人向けのインターネットテレビ放送局です。エドプレスジャパンと検索していただきますと、ホームページから24時間配信している動画も見ることができます。ぜひチェックしてみてみてください。また定期的に日本の魅力を紹介するエドプレスマガジンというフリーペーパーも発刊しております。ここキバスタジオでも配布しておりますので、ご興味のある方はぜひ手に取ってみてみてください。はい、さあというわけでございますけれども、はいはい、もう早速いきましょう、うん、はい、今日使える豆知識のコーナー。なんか気持ちいいね。ねえ、うん、あのね、実はちょっと面白いことがあって、うん、まあ、面白いっていうほどのあれでもないですけど、まあ、僕的にちょっと感慨深いことが、うん、今日ありまして、まあ、毎週ね、うん、このバズアップ放送終了後に、まあ、公式ツイッターの方から過去の放送のアーカイブを配信しているじゃないですか、うん、で今日は第25回放送と第26回放送を今日配信するわけです。この後。この後ね。まあ今まだ出てませんけど、うん、放送終了後にドロップするわけでございますけれども、今日120回目ですよ。うん、ね。ほぼだから100回目、うん。この、今日使える豆知識のコーナーが始まったのが、25回目からなんです。あら、豆知識記念。そうですよ。今日は、あ、まあ、記念っていうわけじゃないんだけど、まあ、記念っていうわけじゃないんだけど、そう。だから今日配信する回から聞いていただければ、はい、この今日使える豆知識の購入が、はい、なんてもう全部聞けるっていう。あ、やば。なんか、あ、じゃあ豆知識だけでも100回ぐらい。そうですよ。間もなく。そうですよ。だけどね、さっき聞いたら、うん、豆知識の購入って言ってないんだよね。言ってないだろうね。最初の頃は、今日使える豆知識のコーナーをお届けしますって言ってくれさあさあさあ。そう。で、ここがポイントですよ。グレゴリオ歴が始まったのが26回目からなんだよ。あ、違うんだ。違うんだよ。違うんだ。面白いんだよ。俺もね、今日ね、知った。はいはい。っていうかさ、覚えてなかったのよ。俺、もう結構最初の頃さ、いろいろやったじゃん。うんうん、コーナーもいろいろ試してみたりさ、うん、こうやってみたところ、このオープニングコーナーの豆知識のコーナーが25回目から。うん、で、そこでグレゴリオ歴を始めたのが26回目。だからね、今日、まあ、なんていうの、120回目のグレゴリオ歴をね、この後発表しますけれども、うんうん、この第1回目のグレゴリオ歴が聞けるのは、今日この後ですよ。ちょっと気になる、ね。面白いよね。さあ、ということで、今日は7月19日でございました、うん。今日はどんな日だったかと申しますと、グレゴリオ歴で、年始から200日目にあたり、年末まであと165日ある日なんでございます。キリがよろしい。ねえ。さあ、そして今日はサイボーグ009の日という記念日がございました。うん、なぜならば、株式会社石森プロが制定。1964年のこの日、石森章太郎の漫画サイボーグ009が週刊少年キングで連載を開始したことにちなむんですそうです。見てた見てた。マジで？見てた見てた。え、キング？キングしてた。おい、ほんと？見てた？見てた見てた。いや、俺ね、ちょっと存じ上げないのよ。うん。マジで？見てた見てた。え、結構、何が好きだった？わかんない。え、なんすか？009。あ、見てた？見てた見てた。見てたの？見てた。マジか。週刊少年キング、1988年に廃刊してるんですけど、あなたもし読んでいたとしても3歳ですね。そう、あれ？だね。うん。88年、3歳で、3歳の時に拝観してるキングを、見てた、見てた。愛読してたの。見てた、見てた。やばくないかっこよすぎない？乳児で009読んでたの。でもなんか昔の見た時に、結構しかも、大人のやつなんですよね、キングって確か。
そう僕ね存じ上げないんですよ。全くそうか。そう全く。ほらでも見てたってことでさ。いやいやいや無理あるぜ。さあそして明日でございますけれども、明日7月20日はビリヤードの日、うん、T シャツの日、うん、など、うん、まあいくつかあるんですけれども、まあ注目すべきはハンバーガーの日というのが明日ございます。ほら、なんかちょっとサウンド良くない？これ上がるぜ。ね。なぜかと申しますと、ハンバーガーの日、1971年のこの日、東京銀座の三越内に日本初のハンバーガーチェーンである日本マクドナルドの1号店が開店したことにちなむんだそうです。ね、ちょっとさ、うん、日本初の何々って銀座が多くない？カフェもそうだったじゃない？多分そうだと思う。そう、カフェのね、走りも銀座だし。全部。そう。なんだろう、だから当時からこう銀座って東京のある種中心だったんだよ。文化の流行発信地だったんだ。首都のさ、はいはい、東京駅も隣だしさ、はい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 、で金融とかもそうですよね、うんうんうん、で政治もそうだし、うん、一帯がさ、なんかこう本当に日本の中心だったんだろうね、うん、だから何かにつけてこう、うん、1号店とか、うん、何かをこう始める際はこう銀座が選ばれていたっていうのが、まあ、伝統としてあるんだろうね、うん、まあ、でもいたいたこの時期、本当ハンバーガーの時期。ちなみになんだけど、はいはい、僕ね、ちょっと今週、ついに、ちょっとアップルウォッチを、はい、ゲットしまして。僕ずっと気になってたんですけど。僕ついにアップルウォッチャーになったんですけど、これも、これ、銀座の、銀座で買いました。銀座のアップルストア？銀座のアップルストアでゲットしました。あなた銀座とか行くんですか？いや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 。いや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 。やっぱこう、下町の方だから。いやいや、いやいや、銀座だよ、銀座。銀座の男だね。銀座はもう庭ですよ。そっか。ごめんごめん、ちょっと行ってみたかっただけなんだけど。いやいいいい。でも銀座はさ、確かにこう、面白いものというか、日本初のものもそうだけれどもさ、うん、大きいお店がさ、いっぱいあるじゃない。そうだね。ユニクロだってそうだし、GU とかもそうだけどさ、うん、で、三越だとかさ、松屋とかさ、なんかこう、大きいお店がいっぱいあるじゃん。伊勢丹とかさ。三越の対比がユニクロって。ちょっと今、パッとね、こう、ね、思いついたのがそうだけど。で、博品館劇場とかさ、ね、劇場もありますし、うん、でやっぱ銀座といえば歩行者天国ですよね。あ、そうだね。すごいですよ、あんな天国ないぜっていうくらい、うん、歩行者にとってはもうすごい天国ですよね。さあということで、まあ明日はまあハンバーガーの日でございますから、うん、まあ、よかったらみんなでマクドナルドへ行って、うん、ね、ハンバーガーを一つつまんで、うん、このハンバーガーを噛みしめるなんて過ごし方をしたら、うん、なんかちょっとオツなんじゃないかなと思います。じゃあ明日なんか割引とかあるのかね、もしかして。いや、わかんないけどね。マクドナルド、マック、マックでしょ、あれでしょ、関西の方はマクドでしょ。何がマクドだ。いやいや別にいいじゃん。ちなみにさ、サイゼリアのことはなんて呼ぶ？サイゼリア。マジ？え、ま、ちょっと待って、え、ゼリアとか言わないよね。俺ゼリア。嘘つけよ。なんだよ。さあそれじゃあ早速今夜も生放送でバズっとく。もちろんしょ。サトシとスマルのファンファンサースデイ、バズワー。さあというわけで、お便りコーナーに参りたいと思います。7月は海開きや山開きなど様々なことが開かれる月ということで、今月は皆様から募集した私の〇〇開きをテーマにトークに花開かせてまいりたいと思います、はい、ということでございます、まあ、お便りね、たくさん届いておりますので、うん、ご紹介したいんですけれども、はいはい、その前に、はいはい、ちょっとどうですか最近何か、はい、レノ氏はなんか、はい、開かれたことございますか。まあ W 開きですかね。何 W がビライター。待って、 W がビライター。 W が、ちょっとごめん、もう想像して、いやちょっと こういうことじゃないから。 W がビライターって、はい、もうサウンドが週刊少年キングだわ、はい、ほらね、大人向けなサウンドがする。何、どういうこと、何言ってるんですか。フランスワールドカップ優勝したじゃないですか。そういうこと。いや別にあれレノ君が開いたわけじゃないからね。何を勘違いするのか。あれはフランスの、はい、プロサッカー選手が開いただけだよ。いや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 、 W 開きしたじゃないですか。私、え、何 W って、何、ワールドカップ、ワールドカップ W 杯。あ、そういうことね。あ、よかった。 W 杯ね、そこからちなまれてるね。はい、ちなまれてます。いやいや、俺さ、めっちゃさ笑っちゃったんだけどさ、うん、あのさ、ツイッターでさ、レノ君さ、うんうん、フランス優勝したことについてちょっと触れてたじゃん。そう、あれインスタだっけかな、どっちか、ツイッターでさ、いやフランス優勝はマジで嬉しいみたいなさ、何気に嬉しいって、何気に嬉しいってさ、はい、つぶやいてたじゃん、うん、いや本当ごめんなさいね、うん、こうお聞きの皆さんもね、こう喜んでる方ね、うん、上がってる方も多いかと思うんですけど、本当申し訳ないんですけど、レノ君ね、多分ね1秒も見てないんですよ。
いや、正直に言ってみ、うん、ワールドカップ1秒でも見た？今年？うん。バカ、何言ってんすか。いや、ごめん、あ、だよね、だよね。ありえないじゃん、ごめん、ごめん、ごめん、俺のちょっと言い過ぎたわ。全く見てない。いや、もうほんとふざけんなよ。ほんとふざけんな、まあ、俺の代わりに弟が見た。いや、それ、いやいや、関係ないから。でも、LINE、肉親がね。LINE が来て、優勝したぜって聞いたから。第三神童以内が見てたら、そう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 、俺も開いていいみたいな、ないから。そう、すげえ、なんか、嬉しそうな動画が送られてきて、うん、優勝の瞬間の動画が、うん、あー開いたなーって。いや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 、納得いかないわ。なんだろう、こう俺全く納得いかない。まあ見てないですけど、やっぱちょっと嬉しいじゃないですか。ちょっとほらドイツのこと、母国だから半分ぐらいね。いやもう俺、じゃあスバルさ、ドイツが優勝したらちょっと嬉しいでしょ。全く何とも思わない。ちょっと待って、違う、これはこれでなんか怒られそうだな。ちょっとなんかおーってならない。いや全くなんない、ね、なんないか。いや俺さ、ちょっとまあ語弊を恐れずに言うならば、うん、僕ね、これもあくまで僕の考え方だから、うん、怒んないでね。ただあのね、僕は基本的にそういうのに全く感動できないんですよ。あ、言ってたね。そう、まあだってさ、やってる本人しか味わえないはずだなってちょっと思っちゃってる部分がある。確かに、応援してくれる人ね、あのサポーターっていうんですか、ああいう人たちがいるからこそ成り立ってるのはもちろん承知です。ただ僕は、うん、僕個人的には、うん、もうなんだろう、別にこれまで親しんできたわけでもないし、まあそうよね、サッカー部だったわけでもないし、うんうん、なんかこうね、ましてやテレビで見てるものに対して、うん、こうね、愛が湧かないんですよ。びらけないわけですね。びらけねえんだ。びらけねえんだ。仮に会場にもし僕がいるんだったら、なんかこうゾクゾクするのかもしれないし、うんうんうん、ただやっぱ一番悔しいのは戦った本人たちであろうし、優勝して嬉しいのも本人たちであろうと。まあそれはそうだね。なんかね、そんな感覚があるから。まあ、あれもなんか舞台と一緒で、ほらエンターテイメントだからさ、うん、それを見に来たお客さんが楽しむっていうのは、まあなんか分かっちゃいるんだよ。ね、分かっちゃいるんだよ。だってもし、あ、ね、今年のフランスのワールドカップ、あ、フランスじゃねえ、ロシア杯、はいはいはい、のあの開会式で、うん、僕の大好きなウィル・スミスが歌ったんですよ。おお。だから多分その関わった方とかは多分めちゃめちゃテンション上がってる、ま、だと思うよ。スバルがもし開会式で木村さん、うん、ラップしてくださいと、ほう、どうする？でやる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 でしょ、やるやるやるでしょ。ドイツ優勝したらどうする？いや、まあもうそうだね。でしょ、それは上がるわ。あ、そういうことだよね。だから関わりがあったらね、何かしたらね。いや別に冷めてるわけでも何でもないのよ、うんうん、なんかこうめちゃめちゃね、もう汗のね、血の滲むような努力をなさっているのは百も承知ですよ、うん、もちろん。ただなんかそこにこう、それに対して例えばね、日本負けちゃったじゃないですか、うん、まあ僕も多少なりともニュースでの情報ですよ、うん、結果は知ってます、うん、で例えば日本がじゃあ負けちゃいましたとね、そこでさ、こう、悔しい、うん、でね、見てる人が悔しいって言うとさ、なんか俺ちょっとこう本当ってなんかちょっとこう思っちゃうね、うん、ひねくれてんのかな、どうなんだろう、わかんないけどさ。いや、どうだろう、多分本人たち以上に悔しい思いはできないはずかな、みたいな。なるほどね。何なんだろうな、なんかすげえいいね、ハートで見てるんだね。なんだろう、こう根本的な僕の考え方だけど、やっぱその場にいたいとか、うん、いや、なんかこうなんだろう、経験してないことに対して仮に想像でも感動できないんだよね。あ、じゃあ一緒にサッカー見に行ってみる？あ、そうしてみようか。うん、なんか会場に僕も興味なかったけど一回行ったことがあって、うん、そしたら面白かった、やっぱ。あ、本当。見ながら。まあ、あと根本的に僕がもうスポーツが点でダメっていうのが、ね、ある。じゃあダメだこの話。運動が全くできないんだよね。あ、そうですか。うん。ちょっと本当申し訳ないんだけどさ、俺お芝居しかできないんだよ、ね。うん。木村さんの最近何か開かれたんですか？僕開いたこと、はい、まあ、なんだろうね、開いた、まあ、夏楽しんでるかな。なんなんだよ。いや、あ、ほんと、まあ、まあ、アップルウォッチ開き。そう、アップルウォッチ開き。素晴らしいわ。もうしてましたけど、あのね、実はね、最近、ちょっと、仲のいいラッパーさんの、うん、PV 撮影に参加してきまして。え？そう。サルさんってわかる？わかるわかる。ラッパーのサルさんの。SLLU、サル。そうそうそう。が、新曲の PV を8月頭にこう出すと。え、出てんの？そう、やば、まあ、出てるってほどのじゃない、僕はちょっとこう人を紹介する役割で。すごくない？え、ちょっと待って、
すごくない？いや違うんだよ、違うんだよ、別に そこじゃないのよ。そこじゃないのよ。じゃなくて、まあ、新曲を撮ると、で PV でちょっとこうパーティーみたいな PV を撮りたいっつって、で僕ちょっと何人か紹介して、ダンサーさんとかさ、ラッパー仲間とかもそうだけど、ちょっとこうで連れてって PV 撮影をして、で俺も本当はもう見守るだけだったんだけど、なんかちょっとじゃあスバちゃんも出てよみたいな、そしたらね、こうこうパーティーっぽいあのセットになってるんだけど、そこにこう水で膨らませるさ、こうプールみたいなのがあって、出た結局ね、そこになんかもうバシャーみたいになっちゃって、でそこで結局遊んでるところをこう撮ってくれたりとかしてて、そう、じゃあ新しい PV には、そうだから、ツイッターに今日あげたリア充っていう写真があるんだけど、それね、昨日の朝あの PV 撮影してた時のそう、写真で、そういう意味だった、ね、そう、はいはいはい、いやちょっとね、結構かっこいい曲になってるんで、もしよかったらちょっとチェックしてください。まあ、僕が携わってるってほどのあれじゃないんで、もう本当、なんていうの、ちょっと顔を出させていただいて、お手伝いしたくらいなんで、全然あれですけど、よかったらチェックしてください。 PV 開きもしましたね、素晴らしい。これじゃあお便り1つだけご紹介させてください。はい、はい、バズネームのらくろからいただいております。はい、私先日ベランダで犬と2人でプール開きをしました。はいはい、うちの犬は夏の水遊びが大好きなのですが、年を取っておじいちゃん犬だからもう川には遊びに行けないので、小さなビニールプールに水を張って2人でパチャパチャしたり、私は水鉄砲で犬を狙ったり、私は、犬は私にワンと吠えたり、目いっぱい遊んでしまいました。ワン、まあまあ、ワン以外、まあそうね、ずぶ濡れ、あ、水濡れにだけ気をつければベランダプール結構おすすめですというお便りでございます。あ、これちょっと素敵じゃない、ベランダにプールってすごくない？ほらだからこう膨らませるさ、子供用のプールみたいなのさ、はい、ベランダに持ってって、で水溜めて、でカウンターあって、あのカクテル並んでる、いやいや、それプールパーティーな。プールパーティー。そのプール、違う、そんなプールある人日本じゃあんまいないから。これナイトプールの話じゃない？違えよ。まあ可愛いか、ナイトプールに犬連れてって。いやね、まあおそばると一緒っすね、プール開き。あ、本当だね。ね、可愛いじゃないですか、自分家の犬と一緒にさ、プールでこうね、しかも自分家のベランダでって。猫ちゃんはできるの？いや、猫水ダメなんだよ。あ、そうなのか。そう、本当に嫌がるからね、猫は。だからまあしないけど、これ楽しそうじゃないですか。でまたなんかこう思い出の時間なんかもね、これでできたりしますし、いいじゃないですか。もう部屋が最寄りだから、こう、なんて、どういうことですか。だからさ、ほらプールとか外出かけちゃってるとさ、ほら家に帰るまでちょっとしんどくなっちゃったりするじゃん、びしょびしょでさ、着替えてもさ、まだちょっとこう濡れててみたいな、じゃなくて、もうどんだけびしょびしょになってもさ、もう窓ガラガラって開ければさ、最寄りが家っていうのさ、いい、ね、これもちょっと楽しいなと思います。いいね、いいな、俺ちょっとやってみようかな。ちょっとこのハチやってるのあげてよ、なんかに。いや本当は猫嫌がるから、水めっちゃ嫌がってる動画。分かった、ちょっと考えてみます。はい、さあということでございます、たくさん来ていたんですけど全部紹介できず大変失礼いたしました。はい、では本日はこれにてお開き。たくさんのお便りどうもありがとうございました。それではここでバズアップミュージック、本日ご紹介するのはこの曲。お聴きいただいておりますのは、昨日7月18日発売のフリングポッセ VS マテンローよりバトルバトルバトルでございます。出た、ヒプノシスマイクですね、これ。その通りでございますよ。まあ現在あのヒプノシスマイクではバトルシーズンっていうのを、まあ、展開中でございまして、ちょっと前に、池袋 VS 横浜の、バスターブロス VS マットトリガークルーっていうのが発売されたんですけど、まあその次のアルバムですね、フリングポッセ VS マテンローということで、新宿 VS 渋谷でございますよね。これ声優さんなんですよね、だって全員声優です。ゴリゴリじゃん、すごいよね。で今回のこの楽曲はあのリリックがケンザさん90さんが提供してくださってて、いやめちゃくちゃいいよね、かっこいい。やっぱケンさんが書くなんかこういうバトル系のなんかリリックってめちゃくちゃよくてさ、ほらこれまでも例えばモンスターのみんなとさ、フリースタイルダンジョンのさとかの曲とかもさ、ケンさん書いてるやついっぱいあってさ、やっぱそういうバトル系になるとこう、ケンさんのこのかっこいいリリックがね、非常に生きてるっていう感じで、単純にみんなめちゃくちゃうまいね、めちゃくちゃうまい。特に僕ね、野津山くん、有栖川大輔役の、野津山くんのねラップはめちゃくちゃいいっすね、やっぱね。まあよかったら皆さんぜひチェックしてください。バトルバトルバトルでございます、お願いいたします。さあ以上バズアップミュージックでございました。このディビジョバト一人よがりばかり罠にはまり込んだ。今週のバズトピー、さあというわけで今週1週間で気になった情報をお伝えするバズトピのコーナーでございます。はい、今回もレノ君プレゼンツということで何が気になりましたか。はい、今週のバズトピでございます。はい、はい、ハッシュタグ夏休みだし名前もかっこよくしよう、
これなんだかわかります？ごめんちょっと全然わかんないよ。これ今ツイッターでバズっております。あーなるほど、はい、この、ま、夏の間、はい、流行ってるハッシュタグなんだ。おります。へえ、初耳だわ。これねどんなのかと言いますと、あの、うんうん、ツイッター上なんですけども、うん、あの診断メーカーってあるじゃない。ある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 。お名前をさ、ええ、入れるといろいろ出てくる、はいはい、恋愛系とかいろいろある、うん、の中でこう自分のアカウントの名前を入れたりとか、うん、まあ、例えば本名を入れたりすると、うんうんうん、なんかこうか前よりかっこよくしてくれるんですよ。なるほど。あ、診断メーカーの一つなんだ。まあ、だからこれは個人のアイデアとして、例えば、うん、ニートをかっこよく言ったら、うん、ね、あれ自宅警備員とか、はいはいはい、そういうのもございますけども。ちょっとやってみようかな。あ、で僕もこれやりました。あ、やったの？これいいですか？マジで。まずじゃあ僕の名前でやったレノサトシで、レノサトシいきますよ、はいはい、どうなるかなと思って、うん、いいですか、うん、かっこよくなるんですよ。いきますよ、うん、レノサトシ before、 レノサトシね、うん、アフター、けしからんお尻。ちょっとどういうこと？全然わからん。あの前後が意味わからないんですけど、けしからんお尻。だからその夏の期間中、僕のアカウント名をけしからんお尻にしようかな。ごめん、ちょっとあの果たしてかっこよくなってるのかどうかにはちょっと疑問が残りますけど、はい。いや、リミックスやばいね。やばくない？そんな変わる？どう来たよと。でこれね、木村昴やったんですよ。あ、マジマジ。さっき気になるわ。いいですか、ビフォーが木村昴ね、はいはい、アフターいきますよ、うん、世界三大無反応の木村昴。バカ。全然意味わかんない。じゃ見てみ、これ何？世界三大無反応の木村さん。ごめん。これちょっとさ、やってみよう。面白いね。もうバカだね。意味わかんないよ。いや、わかんないけど。最高だね。でしょ？なんかこれ夏の間、皆さんもよかったな、うん。あ、これバズってるわ。やってみてくださいって思った。これ面白いわ。うん、あ、ちょっと世界三大無反応の木村すばる。なんだろう、俺そんな無反応かね。私なんかすげえ壮大じゃん、うん、うん。世界三大無反応だよ。そうだよ。あともう二人いるのかもしらんよ、これは。誰気になる。誰だよ無反応の人。僕がけしからんお尻、うん、君は世界三大無反応、これでございますよ。めちゃくちゃ面白いじゃん。ちょっとね、5分とかでいいからあのアカウント名変えてみるとかさ。あ、これはいいな、ね、ちょっとよかったら皆さんも試してみましょう。ぜひ。OKOK。 さあ、ということで一旦 CM です。ほう、ギーオン、ギーオン、サトシとオスバルのオファンファンサーズデー。 Here we go。 バーズアップ、バーズアップ、 Here we go。 おっと、いけねえ、エンディングの時間が来ちゃったぜ。ということでお送りしてまいりましたバズアップ。この番組では皆様からのお便りを募集しております。宛先は info@792fm.com、 info@792fm.com までお願いいたします。はい、そしてファンファンの番組問い合わせフォームもできております。番組へのお問い合わせは fan-fun.com/request にお送りくださいませ。たくさんのリクエスト並びにお便りお待ちしております。はいはいはい。さあ、ちょっと正解です。三大無反応の木村昴さん、そしてけしからんお尻、面白いわ。やばいよ。ちょっとけしからんお尻から告知1個していいですか？おいおい、なんて言うの。いいよ、けしからんお尻から。反応できてないじゃん、ほら、無反応だから。あ、やば、あ、やばいじゃん。ねえ、僕あのちょっと絶賛、今日も舞台があったんですけど。そうですよね、はい、ニューシネマパラダイ中、7月18日から22日まで、うん、あの恵比寿のエコ劇場でやっております。あの、うん、非常に今評判が良くてですね、素晴らしい。あの先週来てくれた磯野大君が主演でやってますけども、うん、あの笑って笑って笑っての舞台だと思いますんで、あの笑いたい方ぜひ来てください。遊びに。いや、ちょっと、はい、俺も行こうと思ってるけどさ、うん、ごめん、ちょっと無反応だったら、ね、おかしいでしょ。ごめん、無反応だったらごめん。あ、まあ、それはそれで、うんうん、いや、すごいじゃないですかね、うん、評判も非常に、非常に上々でいいようで、はい、頑張ってください。いや、本当、ね、本番の後もね、今日レノちゃん来てくれましたけど。でちょっと無反応スバルさんどうぞ。あ、わかりました。じゃあ、まあ、私からというか、まあ、僕らからの告知になるんですけど、はい、昨日、次回の天才劇団バカバッカの本公演についての情報を解禁させていただきました。昨日ね。そうなんでございます。次回、うん、天才劇団バカバッカ本公演ボリューム20を、はい、10月31日から11月の4日まで、うん、川崎のラゾーナ川崎プラザソルというところで公演を行います。でチケットの発売はまだまだでもないんですけど、ちょっと先になりますが、うん、そちらも、今後お知らせさせていただきたいと思いますので、うん、でキャスト発表8月1日、うん、2週間後ですね、8月1日にキャスト発表もさせていただきます。今回は大人数ではないんですけれども、まあ、面白い方々たくさん揃ってますんでご期待ください。タイトルがゴッツ&デスというですね、ゴッツ&デス、神々と死
ていうね。おお、かっこいい、かっこいい。まあ先にちょっと、まあ、ネタバレでもないんですけど、うん、今回は落語、うん、古典落語にあります死神っていう演目があるんですけども、うん、その死神を、まあ、舞台化しているようなお話になります、うん。まあ、だから落語を取り入れた物語、バカバカでは初めてですから、うん、ちょっと頑張りたいなというふうに思います、うん。脚本家に、川尻啓太さんをお招きしてお届けします。ゴッツ&デス、ゴッツ&デス、ぜひお楽しみに。はい、本日もマズアップをお聞きくださりありがとうございました。明日が皆さんにとって良い一日となりますように。そしてお車でお聞きの皆さんはどうか安全運転で。それではマズアップ、また来週のこの時間にお会いいたしましょう。お届けはレノサトシと木村すばるでした。バイバイ。